はい、どうも、キョルニキです。チャンネル登録よろしくお願いします。じゃ今回なんですけど、これね、リドルローズハート。これ早速ね、使っていきたいと思います。うん。これ、セレクトボックスでも、ね、入ってて、これ、大当たり積むなんで、これ、マジで強いんですよね。うん。これはね、ちなみにコイン稼ぎ積むです。ということでね、5、4アイテムだけ使ってちょっとやっていきたいと思います。これね、久々のプレイなんで、ちょっとね、まあ、保険の窓口なんですけど、ちょっとね、まあ、どうなるか、わかんないところではありますね。ちょっと画面角ついてるね。やりづら。これね、角ついてる原因大体把握してるんですけど、あれなんですよね、低電力モード今使ってるんで、それがどうしてもね、この角つきの原因を作ってしまってるのかなっていう所存ではあるんですけど、よし、これがね、まあ強いっすよこれ。うん、でこのさ、消しやすいのいいよね。この2種類にしかならないから、このなんていうの、どこ消せばいいかとか考えなくていいんだよね。もうとにかく消せばいい。うん、赤をとにかくなぞればいいっていうだけのスキルになってますので、とてもね、使いやすくて、コイン稼ぎもねしやすくて、スキルも貯まるのが早いと。これもうね、大正解。よいしょ。あー、今みたいにね、なかなか繋がんないようなね、盤面の状態の時もあるんですけど、まあそれもよしと。はいはい、すげえ簡単なんですよこれ。いい、はい、よいしょ。いいね、いい消去量だね。はいはい、よっしゃ、いけ、オッケー。いい、はい、うわー、赤少ないな。オッケー。はい。何しろね、これ簡単。うん。こんなね、難易度のくせに、こんなね、簡単な難易度のくせに、このコインの枚数で稼げれば、まあ、十分っすよね。うん。オッケー。フィーバーインからのタイムボム。からのね、この最後の笑うがき。これポイントだね。はい、よいしょ。はい。あ、4000いかなかったね。スキルレベル3ですよ、これ。スキルレベル3でこれなんで。でね、これ画面の角つきとかもあったり、あとは、まあ、保険の窓口なんでね、まあ、しゃあないんですけど、まあ、うん。ということでね、まあ、3500、これ4000いけますよ、うん。皆さんね、勘違いしないでほしいんですけど、これ4000いけます。はい、保険の窓口。うん。でね、これ画面の角つき、保険の窓口なんで、まあね、普段だったら行きます。保険の窓口ってことでね。うん。まあ、保険かけながらね。まあ、行きますよ。はい。行けるときは行きますから。で、今週のハイスコア、これ見てください。1億5千万いってます。で、今までのハイスコア、これね、2億いってます。ってことでね、これが、結果、実力です。はい。ということでね、チャンネル登録、高評価、コメントよろしくお願いします。キョルニキでした。バイバイ。